半年。うまい。マクドでしか飲まれない味のイメージ。そうなの。だからちょっと興奮して買っちゃってる。今売ってないよな。売ってない。しかもこの絶妙な大きさ。何ミリリットルだっ何ミリリットルかよくわからん大きさあるよな、それ。け？ 950ミリ。めちゃめちゃ微妙な。150で。1リットル。すごいね、あんた。うん。足の裏の血管すごい。足の裏？ほら、ここ。見せていい？いや、初めて見た、こんな血管が見える人。この浮き出てるんじゃなくて、この色つけてるやつ。ごめんなさい。